速稼塾の久保です。多くの人はお金にものすごく悩んでいて、お金にね支配されてお金で不自由してると思うんですよね。でもこういう現状を抱えていながら自分の行動の優先順位にお金の問題解決っていうのがないのは非常にね不可解なことなんですよね。お金に拘束されている、お金に支配されている、お金に困っているからこそその問題解決は胃の一番に挙げないといけない。それとかね、人間の心の問題とか、どっかで飢餓で苦しんでる人がいてかわいそうだな、それもちろんねそういう気持ちはあってもいいんですけど、まず自分の足元がぐらついてる時に、人の誰かがねスキャンダルを起こしたとか、政治家が不正をしたとか、どっかで困ってる人がいるっていうのはまずは2番目以下だと思うんですよ。少なくとも1番目には自分の現状を回復する、解決することがこれトップにないと、それはね稼げないですよね。で、平たく考えてみて、私たちは毎日スマホを使ってますよね。毎日電気を使ってます。毎日水を飲んでます。毎日食事をしてます。つまりお金を使わずに過ごすことって1日たりともないんですよ。そうでしょ。でもお金を稼ぐってことに関しましては休む日を設けちゃってるんですよね。それは何なんですかね。お金を稼がない日が1日たりともあるのに、お金を稼がない日にお金を使ってるという現実があるわけですよ。ここに対してもちょっとね不具合を感じないといけないのかなと思うんですよ。ということで毎日稼ぐのは私は当たり前だと思うんですよ。お金を使わずに暮らすことがこの日本でほとんど不可能な以上、毎日お金を稼ぐ、そしてお金の問題解決に対して回答をたくさん用意しておくこと、日々その回答をですね増やしていくことっていうのは私は当たり前だと思うんですよ。じゃなければどこまで行っても行き止まりなんですよね。どの方向でも行き止まり。そしてあなたが解決できないなら私が代わりに解決してあげますよっていう罠があるんですよ。お金を預けたら増えますよみたいな感じのね、ああいうの詐欺ですよね。そういうのにすぐ引っかかっちゃうじゃないですか。なぜかね、どんなに頑張ってもお金が作れない人が何もせずにお金が稼げる方法を信じてしまうというね。私はそのからくりをよく存じてますので、瞬間的にあるにしてもそんなものに依存しちゃダメだよと。水物だよそんなものは。と、投資っていうのは一番難しいんだと。なぜなら元本割れしてお衣装まである、それが投資の世界なんですよね。でもビジネスとか労働っていうのは少なくともマイナスになることはないんですよ。働いて借金を負わされることは基本的にないんですよね。フランチャイズ事業っていうのはありますけども、あれも投資ですからね。フランチャイズというものを借金をして買っているんだよってことなんですよ。ですから自分がオーナーになるんではなくて、自分がオーナーになったという気持ちを買ってるんですよね。実はオーナーでも何でもないんですよ。それは一般労働者よりもきつい契約がそこに交わされるわけなんで、それに対してね、ぼんやりとした夢が与えられるっていうのは非常に酷なことですよね。例えて言えば宝くじを買うわけなんですよ。1億円当たる宝くじを1枚30万で買ってるようなもんなんですよ。でも宝くじの1億円当たる可能性は非常に少ない。非常に少ないけど詐欺ではない。なぜなら誰かが当たってるからなんですよね。ああいう風にやったら当たるよとかね、買い続けないと当たらないよって言われて続けることがなぜか目的になってしまうっていう、そういう現状もあります。やっぱね、自分に対してどんな問題を課すかってことがありますけども、もっともっと真剣に稼ぐってことを考えないと、いつまでたっても養分になってしまいますよね。誰かの稼ぎの対象物になってしまうので、やっぱり一日も早くねそこは解決してもらいたいかなと思います。で、私のところにはですね、生活困窮者と言われている方の お申し込みとかお問い合わせがあるんですよね。ご存知のように私の速稼塾っていうのはそういう人に対応するために30万円の速稼塾のこの代金、頭金3万円さえ入れていただければ、とりあえずカリキュラムを進めることもできますし、稼ぐ方法をどんどん提供できますよってことなんで、稼いでからそれから払っていただければいいですよという30年ローンを設けてるんですよね。で、最初に3万円払うと、その3万円すらない人はどうすればいいんだ。3万円すらない人は私に対して交渉してくださいというねことを申し上げております。3万円がないんですけどもどうしましょうかって方に対して、どうしましょうかは私が解決することではなくて、あなたがどうしたいかなんですよと。3万円を必死で作ってるから、申し込みはいつまでに締め切りがあるでしょうかとか、3万円がないんでね、なんとかもうちょっと安くできませんか。じゃあその時に私は、じゃあ2万9000円しましょうか、2万8000円ですか、それとも500円ですかってことを聞く。これ聞かれた人もいると思うんですよ。さあその時に考え始めるわけなんですよね。じゃあどういうふうな3万円の作り方を提案したら受け入れてもらえるかなと。ビジネスが始まってるじゃないですか。交渉が始まってるじゃないですか。こういうことを繰り返していくとお金の問題は解決できるわけですよ。実際にじゃあね、生活保護の方が収入の裏付けを取られたらどうこうっていうのがありますよね。じゃあ収入というものがね、実はキャッシュではなくてポイントでもらったりとかね、別の形でもらえるものがあるんではないかなって考えることもあるんですよ。
さあここからちょっと詳しくは申し上げられませんけども、どんな人にでもね逆転する可能性ってのは残されてるんですよ。しかも手元にあるものだけですよ。その手元にあるものをきちんと私の方にお知らせいただくと、それを組み合わせてこの形がいいんじゃないかなって提案するのがコンサルの仕事なんですよね。だからないものをあるまで我慢して、ないものをあるようにしてからスタートしろ、こういうのもありますよ。もちろん集客のスキルがないんだったら集客のスキルをつけてから集客行動に行きましょうっていうのもありますけども、でもそれにしてもね、集客ってのはアウトプットを始めればいいわけですから、アクセスってのが1でもあればいいわけですからね。そうすると集客は成功なんですよ。それこそね、今まで何もしてなかった方が何かをすれば必ずプラスになるんですよ、ね、今までいろいろやってきた結果何もならなかった人がプラスアルファで何かをやって、新しい、ね、世界を開くのは、これはね実は困難なんですよ。だからやり尽くした人っていうのは本当にやり尽くしたんだとしたらもう方策はありません。ただね、やったように見えてほとんどやってないわけなんですよ。それは自覚もされてると思いますよね。だって集客のための行動アウトプットしてないんだったら、どうやって誰が近づいてきて商品を買ってくれるんですかってことなんですよ。じゃあ親兄弟みたいな身内の人に売るんですかって言ったら、それはちょっとってなるわけでしょ。いや親兄弟に売れないんだったら、全く知らない人を知る人にしていって、仲良しになってファンになってもらって信頼関係築いて、それから商品を提案するっていうのに時間はかかりますよと。でも王道でしょってことなんですよ。こういうふうに分かりやすく伝えていくことができると思いますし、それを理解できるほどにきっとね皆さん頭はね使えてると思うんですよ。ですんでそんなに心配しなくても、やることをやれば稼げますよ、ちゃんと、ね、やることを やって稼げなかったら、それはこれほどまでにね、世の中に多くの店や会社は存在してないわけですから、まあ稼ぐことは絶対にできます。ただその決断と行動するのは私ではないってことなんですよね。だから結局あなたがやってくださいってことなんですけども、何をやればいいか分かんない、どの順番でやればいいか分かんない、その辺はまあ受け負いますんでお任せくださいってことですよね。まあ吉谷さんもね何度も何度も言われてて、もう耳にタコだと思いますけども、これほど言っても行動しない人がいるということは、まだまだ私はね発信を弱めなきゃいけないなと思ってます。いってらっしゃい。